안녕하세요ガール입니다はい、ということでこの価格めちゃめちゃ久しぶりですね。お家での撮影でなんかコンビニとかはさ、あのキッチンの方で食べたりとかするからそっちで撮影するけど、こっち側で撮影するってめっちゃ久しぶりじゃない？なんか私の動画じゃないみたい。まあ、基本的に私あの外で撮るしね、動画。ということでね、あの今日はお家の中で撮影ということで、あのめっちゃ片付けました、ここだけ。まあ、今回久しぶりのね、お家の中撮影なんですけど、何でしょうか？そうです、久しぶりになんかいろいろ買いました。イエーイ。ちょっと待って。よっ、こんな感じ。よいしょ。はい、ということで今回はね、久しぶりにというか、もう何年ぶりだろう、あ、1年くらい経ったのかな、なんかあんまりよく覚えてないけど、シーンでね、はい、あのお洋服とかなんかいろいろ小物をね注文させていただきました。シーンなのかな、シーンなのかな。視聴者の中でも多分私以上に、はい、よく使ってる方もいると思うんですけれども、今回は、まあ、冬物をメインでいろいろね注文して、トップスもあるし帽子系もあるし、あとズボン、それからコート類とか靴もあるし、マフラーもなんか可愛いのがあったからちょっと頼んでみました。あとカバンも、はい、頼みました。ということで、まあ、何を買ったかっていうのを紹介するのと、それを使ったちょっとなんか、まあ、冬のコーデというか、そんな感じの、はい、いろいろ久しぶりに私もなんか YouTuber 的なね動画を撮っていきたいと思います。で、ね、何着頼んだっけな。こういうのいつもさ、ネットで頼んで到着するまで何なんだか忘れちゃうんだよね。久しぶりのネットショッピングですから。そう、まあまあまあ、そんな感じで、じゃあ早速紹介していきたいと思います。はい、じゃあね、早速紹介していきたいと思います。じゃじゃーん。まずこちらトップス、じゃん。これはね、セーターっぽいやつかな。あ、で、ちなみに私は背が158センチの、体重が今ね43キロなので、まあそれと同じとかちょっと大きい、ちょっとちっちゃいとか気にしながら多分見てる子いると思うので、自分がね、あの買う時にサイズ参考にもしていただけたらと思います。ほんでもって、あの商品の名前とかサイズはとりあえずの概要欄にも書いてあるので、それ見ながら、はい、みんなもし頼む人は私と同じものを頼めますよみたいな感じです。はい、ということでこちら最初、じゃん、セーター。こういうとこちょっとなんかダメージ、ちょっとダメージ加工みたいなのされてて、裾もこんな感じ、デザインちょっと入ってる感じで、首のところが、まあ、2枚着てますよ風、重ね着風みたいにしてあってね、すごい手触りがめっちゃいいので、厚で結構厚いですね。これ全然冬いけるわ。これの下にヒートテック着たりとかしたら絶対あったかい。これのねサイズが M ですね。 M、 ちょっとダボっと着たいなと思ったので私は M にしました。こんな感じ、うん、てかめっちゃマジでなんかムニムニしてて気持ちいい、かわいい。次、じゃじゃん、これなんだ。買ったけどさ、何か分かんないからさ、開けるまで私も分かんないんだよね。あ、これパンツだ、じゃーん。これなんか、なんていうのかな、ちょっとなんかなんかコナン君みたいなズボンつったりのかな、なんかこれにブーツとか合わせたりとかしたら可愛いなと思って。これサイズがね S ですね、うん、S で、腰のところ裏にこうやって、はい、ゴムが入ってるから、大きさサイズ感そんなに神経質にならなくていい感じのやつかな。前がこうやってボタンになってて、それからここがチャックですね、うん、こんな感じで、質感はなんかスラックス的な感じで、ちょっと冬は若干ちょっと寒いかもしれないけど、おしゃれとさ寒さはさなんか反比例じゃん。それからこれ、あー、これめっちゃ、これめっちゃ可愛くて、見た瞬間に、あ、これ絶対、これ絶対頼もうと思ったんだけど、ジーンズなんだけど、なんか今韓国でもそうなのか分かんないけど、なんて言うんだろう、ちょっと色薄というか、見たら分かると思うんだけど、こんな感じのなんかこう加工っていうかデザインがされてる、こういう色って言ったらいいの、ちょっと薄ジーンズに黄色っぽいダメージというか加工がされてるなんかジーンズがね、すごい結構流行りというか、なんかおしゃれな人が結構履いてるんですよ。で、なんか昔っていうか、ほんと2年ぐらい前はめちゃめちゃ太いジーンズがすごい流行ってたんだけど、まあ今も履いてる人結構いるけど、なんか今は私的にちょっと細めの、それでもちょっとまあゆったり感のあるジーンズが可愛いなと思って、私はこれを頼みました。可愛くない？で、これがね、サイズが S ですね。インチとかじゃないから楽だね。私だって自分の腰のインチとか知らないもん。 SML が一番楽ちん。こんな感じで可愛くない？色めっちゃ可愛い。これだったらさ、冬履いても可愛いし、夏もさ重くなりすぎないから履けるし、めっちゃ可愛い。お尻の形可愛いな。まあ履いてみないと分からんけど、まあこんな感じで。はい、次、でーん、でーん、コートでございます。じゃん。これはなんか、なんて言うんだろう、
流行りっていうよりも定番柄って言ったらいいの、こんな感じでちょっとフィットした感じの、はい、コートですね。スキニージーンズになんかブーツにロングブーツとかさ、まあショートブーツでもいいけどにこれ着てたら可愛くない？あとなんかハイネックとか着たりとかして、デザイン的にもこう質感的にもちょっと冬っぽくてなんか可愛いなと思って、はい、こんな感じ。中はこういうサテンになってて裏地もついてるし、で後ろはねあのこんな感じで飾りの紐ですね。で私こういう方がいいよ、なんかさここで縛る系のやつとかあるじゃん、それなんかもうどうやって縛っていいか分かんないし、座った時にさお尻で踏んでほどけちゃったりするし、私はこういうやつがいいわ。これはなんかすっきり着たい時にいいと思う。あーこれもね、これ多分今韓国で流行ってるんだよね、多分流行ってるというか流行るというか、なんか最近めちゃめちゃいっぱいいろんなねインスタグラマーさん、韓国のインスタグラマーさんが着てるのよく見るんだけど、ジャケットですね、じゃんこんな感じの、はい、まあ、これはフェイクレザーなんだけど、はい、こんな感じのなんかジャケットです。ここなんかポケットがついててちゃんと入るね。で中はあボタンだ、あボタンがあってからのチャックみたいな、こんな感じですね。で、はい、裏地もしっかりついてまして、こんな感じです。かわいいな、フレアというかスカート、女の子っぽいスカートにさこれ羽織っても絶対かわいくない？甘辛的な、しかもめっちゃ柔らかい、着やすい、うん、かわいいですね。これサイズがフリーサイズか、フリーサイズっぽいな、うん、こんな感じで、はい、ジャケットでございます。はい、次、じゃん、なんだろう、全然覚えてない。これシャツっぽいわ、ベロアっぽい生地シャツですね。ちょっとオーバーフィットな感じ、結構ね生地が薄めだから春も着れるかなって感じ。これは私大きめに着たかったんだけどサイズがあったかな、まあ、多分今私覚えてないけど編集するときにサイズとか書いてあると思うし、あの概要欄にサイズ書いてあると思うからみんなそこ見てみて。こんな感じの、可愛くない？こういう感じのさ、私こういう生地がね欲しかったの、 T シャツじゃないシャツ、うん、こんな感じです。かわいい、これとさっきのジーンズ合わせても絶対かわいいよね。はい、次、あーそうだ、今年の冬に使おうと思ったこちらマフラーでございます。色がマジで超かわいくて、え質感めっちゃいい、ほうムニムニしてる、なんかさっきのこのさ何セーターと同じ感じの、うわすごい厚みが、見てかわいくない？めっちゃかわいい、見てめっちゃ可愛くない？色やばい、こういうの大好き、あやばい、めっちゃ可愛い、めっちゃ可愛いマフラー、これめっちゃ可愛い、多分シンプル的、シンプルっぽい服装だったら何でも合うと思う。ちょっとガーリーっぽい服装にも合うだろうし、韓国のストリート系で、ね、これで色締めても可愛いと思うし、可愛くない？めっちゃ可愛い、もうとりあえずめっちゃ 手触りがいい、ムニムニ。はい、次何でしょうなんかさ自分で頼んだのを覚えてなさすぎて福袋開けてる気分になってきた。じゃん、これなんかテロテロしてる、なんじゃこれ、じゃーん、ワンピース。これ後ろにさ、あ横に、横だ、こうやって紐ついてるからウエストキュッてなるんだよね。こんな感じのワンピースで、そうこれとハイネックとか合わせたら可愛いなと思ってこれ買った。ワンピースってさ1枚でさ全部なんかこうで決まるからめっちゃ楽だよね。サイズがこれもフリーサイズだったかな、もうすごいなんか生地がテロテロムニムニ。これ冬だったらなんかハイネックとか合わせればいいけどさ、ちょっと春先だったらなんか T シャツとかでも可愛いな、白の T シャツとか。はい、次こちらボトムスが出てきましたね。ボトムスってさ複数形だからボトムスだから、1個紹介するときはボトムなんだ。はい、ちょっと冬ということで濃い色ジーンズ買ってみました。あ、これ意外と太めだな。なんか写真では割とストレート的なジーンズかと思ったんだけど割と太めですね。これサイズがね S ですね。これはちょっと想像と違ったけど、まあまあ履けばいい感じになるんじゃん。冬履ける色が一個欲しくて、はい、これにしました。ちょっと履いてみたらどんな感じか分かるだろうな。はい、次、あこれセーターですね。じゃん、軽い、割と生地はそんなに厚くないから、まあ、重ね着しないとだね。こんな感じの、短めでもないけど長くはないって感じかな。丈がこんぐらいだから普通か、うん、こんな感じのやつです。これはサイズが S ですね、 S サイズです。はい、次、ほんといつまで出てくるんだろうって感じなんだけど、これなんだろう、トップスっぽいな、ハイネックですね。そう、あこれほら白のハイネックなんですけど、見てこう着たら可愛くない？じゃーん、こんな感じでね着ようと思って白のハイネックにしました。でね、白のハイネックってめっちゃ使い勝手がいいんですよ。これ今ワンピースに合わせたけど普通にニットベスト的なのにも合わせられるし、春先はこれにジーンズだけ履いても可愛いし、白ハイネック黒ハイネックはマジで使い勝手がいいから本当に何十枚やってもいい。でもこれは生地が結構
構薄めですね。薄めだから結構体にフィットする系かな。伸縮性がすごいで、生地がねすごいなんか滑らかで気持ちいい。はい、こんな感じで白のハイネックでしたね。はい、次。あー、これかわいい。これかわいかったんだよな。じゃじゃん、見て。ちょっと、まあ、レトロというか、なんて言ったらいいんだろう。レトロじゃなくて、これなんて言った、あ、ヴィンテージっぽい感じ。さっきのさ、このジーンズに合わせても可愛いし、黒いジーンズに合わせたらちょっと冬っぽいかな。これインして下にスカート履いても可愛いだろうなと思って、はい、こちら選びました。私あんまり緑って選ばないんだけど、なんかこの色可愛くて緑にした。これサイズ、あ、S だ。これで S サイズだから結構オーバーフィットって言ったらいいの感じで着る感じなのかな。はい、次。また出てくんのって感じだよね。小物入ります。私めっちゃ荷物多い人間なんだけど、こう出かける時にさ、カバンにいろいろ詰め始めると、あ、これもいるかもしれない、これもいるかも、もしかしたらこれもいるかみたいな感じで、いつも荷物がすごい多いの。だから大きいカバンしかないんだけど、今回はちっちゃいカバン欲しくて、こういうなんかシンプルっぽいこんな感じでパカってなる超シンプルカバン。長さ調節可能なんだ。これこんぐらいでも持てるし、サイズ感が可愛いわ。シンプルだからさ、あんまり服選ばないなと思って、一番長いとこまで伸ばしたらさ、ここまで行くわ。あ、可愛いじゃん、いいじゃん。携帯とクッションファンデリップみたいな感じ、財布みたいな。はい、次。あー、これ私さ、すごい個人的な好みなんだけど、パーカーとか、あとさっきのさ、こういうなんかストリート的な服、超ラフな服にポニーテールした時にリボンがついてたりとか、あとカチューシャとかさ、すごいラフな格好に一部ちょっと女の子っぽいの入れるのがすごい好きなの。だから冬だし、ちょっとこういう感じのカチューシャを買ったの。黒だからそこまで主張も激しくないし、使うのもすごいお手頃っていうか、なんて言ったんだろう、これ楽ちん、気軽に使えるかなと思って。で、口コミあったんだけど、これ耳の後ろが痛くならないんですって書いてあったので、どんな感じでかなと思ったら、めっちゃこれが緩いの。だから長時間カチューシャとかつけてるさ、耳の後ろが痛くなるじゃん。でもこれなら痛くならなそう。このカチューシャ自体が軽いから重くもないし、ここが緩いから多分耳の後ろも痛くならないしって感じ。はい、次。あ、靴下。こうクシュクシュってなるルーズソックスとかまでいかなくても、こうちょっとこうクシャクシャってかなる靴下がね、欲しくてこれ買ったんだけど、後ろに文字が書いてある。こうやって履いた時に後ろにかかとの方に文字が来るんだけど、可愛いなと思って。写真見た感じだとなんか緩く履ける感じだったので、はい、これを、はい、注文しました。はい、次。あと、なんだこれ、タイツ。二重デニールぐらいだったかなのタイツですね。何の変哲もないんですけど、とりあえずめちゃ安かっためちゃ安かったし、黒タイツはね、黒タイツとかさ、タイツはもう何枚あってもいいですからね。手の先も二重になってて、強め強めのやつだし。はい、次。これは多分靴だろうな。じゃじゃん。あー、そうだ、ローファーが欲しかったんだけど、じゃん。口コミには長時間歩いてても疲れない的なことが書いてあって、でちなみにこれ私37を買いましたね。足のサイズが私は 23.5 とかなんですけど、こんな感じ、ローファー金具付きの。はい、次。これも靴かな。あ、そうだ、じゃーん、見て、可愛くない。去年かな、韓国でめっちゃ流行って、厚底のねこういう、はい、流行ったんですけど、これにさ、ジーンズ履いたりさ、これにさっきのコナンくんズボン履いたりしても可愛いと思うんだけど、どうですか。足元あったかいですよ、はい、これサイズが、あ、これも37ですね、うん、これも37です。はい、次。こちら帽子です。ニット帽なんですけど、普通のニット帽じゃなくて、なんかこういう形になってんの。後ろになんかついてる触覚みたいな。これ可愛くない。これこうやってかぶるんだけどさ、可愛くない。耳もあったかいし、後ろ色がとりあえず可愛くて、これ頼んでしまった。最後、これめっちゃ欲しかったんだけどさ、毎回見るたびに欲しいなと思ってたんだけど、買ってなかったものがあって注文してしまいました。じゃん。こちらのヘアブラシなんですけど、知ってますか。これ美容院でもたくさん使ってるんですけど、この間にこの隙間があって風が通るようになってるから、これで乾かすとめっちゃ早く乾くんだって。で、私もうずっとさ、ロングヘアだから髪の毛乾かすのマジでめっちゃ長い時は15分20分ぐらいかかってたし、今も、まあ、言うて10分ぐらいかかるのね。でもこれがあったらさ、絶対早く髪の毛乾かせるなと思って、ついに手に入れてしまった。まあ使ったことないからさ、どうかわかんないんだけど、美容院でも本当にこういうのめっちゃ使ってるし、絶対効果はあると思うの。こんな感じで、これでとりあえず全部ですね、今回注文たくさん、はい、しましたので、じゃあこれの中でなんかいい感じにコーデ組んで着てみたいと思います。じゃあ、はい、始めていきたいと思います。今回はね、私の私物なしで今日注文した商品の中で、はい、コーディネートをいろいろちょっとしていきたいと思います。それではスタート。あ、なんか思ったよりも太めだけど、
なんかお腹の部分が結構なんていうのジャストサイズですね。多分骨格ウェーブの人はめちゃめちゃこのズボンいいと思う。多分ウエストのサイズでズボンを困る、ズボンが困るって人、いつもなんかベルトでギュッてやって履かないとズボン落ちちゃいますって人はこのジーンズめっちゃいいと思う。それプラス下半身のこの太さを隠してくれるから、私的にはこれ骨格ウェーブ部分には超おすすめですね。しかもなんか形も可愛い。予想してた細さじゃないけど、まあいいんじゃねって感じ。結構これ正解だわね。え、かわいい。超シンプルなコーデってか、ちょっとメンズライク的な。なんかこんな感じで、こうやってなんか下すごい適当に着ててもカチューシャつけたりするとかわいくない？次、かわいいや。ちょっとこの靴が割とでかいんだけど、履いてみたらびっくりした。同じサイズなのにこれとこれじゃ全然違う感じが。中にモコモコあるからかな、わかんないけど。下をスニーカーとかにしてもいいかも。こういうクシュクシュ系の靴下履いて、下スニーカーにしてもかわいいかも。あとはさ、これタイツ、黒タイツにしても可愛いかも。ちょっとこのままコナン君着ようかな。コナン君ね、腰にこれゴムついてるんだけど割と緩いですね。でも可愛いわ。なんか男の子みたいな感じが可愛い。じゃあ次は私がこれをやりたい。待って、めっちゃ可愛くない？でも私カメラが遠すぎて、私がどんな感じで、あ、ごめん、梅食べてた。今カメラが遠すぎて、私がどんな感じでさ帽子かぶれてるかわかんないけど、なんかやばくない？可愛くない？帽子めっちゃ可愛いんだけど。このパンツとこのさモコモコとさ帽子めちゃめちゃ合うんだけど。カバン使い回しでごめんけど見て。なんかフードパーカー着てるみたいな後ろ姿じゃない？いや分からんけど、私見てないから。ロゴオープンの時間だ。てかさ、このこれマジ優秀なんだけど、何履いても可愛い。何を、何のジーンズ履いても、何のショーパン履いても可愛いんだけど。まあこんな感じかな、合わせるとしたら。ただ私の私物とかを含めればめっちゃたくさんのさ、いろんな通りのコーディネートができると。あ、待って、もう一個やりたい。コーデュロイのやつとハイネック、絶対可愛い。私がシンプル好きだからかわかんないけど、これだけで全然可愛い。まあ今回スカートとかスキニーパンツとかがなかったから、まあこんな感じのコーディネートが多めなんだけど、まあスカートだったりとかスキニーだったりとか、そういうのがあればもっとたくさん、はい、いろいろ広がりますね、幅が、広がリング。はい、ということでどうだったでしょうか。久しぶりのねこういうファッション系の動画だったんですけど、お楽しみいただけたい。お楽しみいただけたでしょうか。最初の方にも言ったんですけど、概要欄の方にね、今回私が注文したこういう商品の名前だったりとかサイズも書いてありますし、あとそこからすぐ飛べる URL とかも書いてあるし、あとは今回この動画見てくれた方が使える私専用のクーポンコードも、はい、ぜひありますので、それ使っていただけるとみんなもお得に、はい、
お買い物できるということなので、はい、ぜひ私のクーポンコードを使ってください。多分ね、見てくれてる方の中にももうSHEINのカートにいろいろ入れてる人もいると思うんですけど、ぜひお買い物する前に、今日私がさ紹介したこの、見てこのマフラーとかさ、こうやって広げるとストールみたいなって可愛いし、これも可愛かったし、この帽子なんかも本当に超可愛かったし、サイズ感が違うなと思ったけど、それはそれで可愛いものも多かったし、ただ今回私が買ってみて気がついたのが、靴のサイズがね、ちょいちょいやっぱ会社というかごとに違うかな、それは普通の有名なブランドでも会社ごとに違うのはよくあるあるなんだけど、私と同じサイズの人は37を買ったらモコモコのせいかちょっと小さめです。でなんかいろいろ購入した人たちのね口コミも書いてあるんですけど、それをちょっと参考にしてみると、はい、いいと思います。結構なんか新商品とかもバカバカ入ってきたりとか、もうね冬になりますので、あったかく、はい、冬を過ごせますように、皆さん冬物の洋服とか、あと小物、こういう小物、SHEINはないものを除いて全部あるみたいな感じだから、とりあえずなんか欲しいなと思ったらSHEINで検索してみるといいと思います。ということで今回は久しぶりのファッション動画でした。それでは今回もご視聴ありがとうございました。クラーメンアヌルンドキカチ終わり。